皆さんお待たせ、カレンゲームラボのカレンです。今回は前列ゾーン0の3回目のベータテストに参加してますので、バトル育成エンドコンテンツについて最新情報を踏まえ解説したいと思います。リリースしてからあれこれ調べるとどうしても周りと差がついてきちゃうので、事前に知っておくとテンポよくゲームを進められると思います。タイムスタンプはこんな感じなので、目的に応じて見たいところをご覧くださいませ。そしてリリース日が7月4日に決定したので、それまでの間集中的に全ゼロの動画出していきますので、ぜひ興味ある方は引き続きよろしくお願いします。チャンネル登録をお済みでない方はぜひこの機会にチャンネル登録高評価ポチッとお願いします。それでは曇りなき眼で見てまいりましょう。まず簡単に前列ゾーン0概要について。タイトル名は前列ゾーン0、通称全ゼロ。リリース日は2024年7月4日。ジャンルは都市型 3D アクション RPG。開発はホヨバース。プラットフォームは iOS、Android、PS5、PC。本タイトルは魅力的なキャラやスピード感のあるスタイリッシュなバトル、そしてポップな世界観で繰り広げられる都市型アクションで注目されており、2024年7月4日リリースの発表もされていることから、ますます注目度が高くなっている作品。ストーリーはムービーシーンとウェブトゥーン風コミックを織り交ぜた内容で展開され、読み応えある内容となっていて、物語の舞台となるのはホローと呼ばれる超自然災害により現代文明が壊滅した後の終末世界。滅亡をもたらしかねない幸いの中、主人公となるプレイヤーは新エリートの6分街でレンタルビデオ屋を経営しながら、裏では危険なホローへのガイドをする伝説のプロ棋士として活動し、様々な依頼をこなしていくといった内容。基本となるゲームサイクルはメインストーリーをこなしつつ、合間にある日常パートでサブクエストやエンドコンテンツをこなし、インターノットレベルを上げ、新たなストーリーを開放していくといった流れ。またストーリーモードは基本的にキャラが固定されていて、育成の必要はなく、与えられたキャラで進めていくといった仕様。サブクエストに関しては所持しているキャラを使ってクリアしていく必要があるので、育成が必要になります。簡単に育成について紹介すると、キャラ、スキル、武器、ドライバーディスク、ボンプのレベルアップや限界突破はもちろん、スキル強化や厳選作業など、かなり育成は深い内容となっています。素材収集のためのエンドコンテンツは専用スタミナを消費しクエストを受注するタイプ。そのため、1日に育成できる限界があるので、毎日コツコツと育成していくことが重要となります。こんな感じでメインストーリー、育成、サブクエストといった流れのゲームサイクルとなります。ここまでが簡単な本タイトルの概要。続いては本タイトルの売りとなるバトルについて。こちらの動画でも解説してますが、おさらいを兼ねてお伝えします。バトルは3名編成で、バトルの画面構成は左上にエージェントのステータス情報、ヒットポイントとエネルギー値。ステータス情報の下にデシベル値が表示されます。エネルギー値は攻撃や反撃、回避など全ての行動を行うことでパーティーメンバーのエネルギー値が蓄積され、一定のラインまで貯めることで特殊強化スキルの発動が可能。デシベル値は攻撃や回避などを行うことでポイントが貯まり、3000ポイントまで貯めることで集結スキルの発動が可能。次に敵キャラのステータス情報はヒットポイントとブレイク値。ダメージを入れることでブレイク値が上昇し、 100% になると敵がブレイク状態となり、受けるダメージが上昇します。全ゾロの戦闘においてこのブレイクを軸とした戦闘が肝になります。次に画面右下の各種アイコン。グーアイコンは通常攻撃、三角アイコンは回避、星アイコンは特殊スキル、エージェントアイコンはキャラチェンジや連携スキル、特殊アイコンは集結スキルとなっていて、細かく解説すると、通常攻撃はグーアイコンをタップすることでコンボが可能となっていて、一部エージェントにはボタン長押しやディレイによる派生攻撃が存在していて、攻撃に幅を持たせているのが特徴的です。次に特殊スキルは星アイコンをタップすることで、いつでも好きな時に各エージェント固有のスキル発動が可能で、銃撃効果を持っています。そもそも銃撃効果って何ってところですが、簡単に言ってしまうと属性効果ですね。属性ダメージが入っている時はダメージ表示の色がこのように変化します。さらにこの特殊スキルはいつでも好きなタイミングで発動可能ですが、一定以上エネルギー値を貯めることで強化特殊スキルの発動が可能となっていて、発動できる状態の時は特殊スキルアイコンがグレーから紫のグラデーションカラーへ変化します。
次は連携スキルで、全ゼロの戦闘における売りの要素の一つで、爽快感や疾走感を得られる部分となっています。実際にどういうものかというと、チームメンバーがいる状態で敵をブレイク状態にし、その際に銃撃効果を持つ攻撃を当てることで連携スキルの発動が可能で、画面下にエージェントアイコンが表示され、どのエージェントで連携するか選べる状態になります。選んだエージェントでさらに銃撃を行い、さらにエージェントチェンジし銃撃を行うといった銃撃によるコンボが可能で、これがかなり爽快感と疾走感を得られ、スタイリッシュな連携アクションとなっているので、気持ちのいいプレイ体験ができます。次は集結スキル、俗に言う奥義ですね。敵を攻撃したり、連携スキルや回避反撃を行ったり、支援突撃を発動することでデシベル値を貯めることができ、デシベル値が3000ポイントに達すると集結スキルのアイコンが金色に変化し、発動可能状態となり、カットイン演出から強力な一撃を発動します。ここまでが攻撃に関わる重要な要素となっていて、攻撃の要としてブレイクからの銃撃による連携スキル、さらにそこから派生させる奥義などで敵を撃破するというのがセオリーです。また V 破壊要素があるので、シールドを持っているような敵の場合、一定量のダメージを蓄積させることで V 破壊が可能。V 破壊後は敵の攻撃が変化する場合があります。次は攻撃以外の要素として、回避、エージェント切り替え、支援スキル、特殊極限支援の4つが用意されていて、それぞれ解説すると、回避は矢印のようなアイコンをタップすることで敵の攻撃を回避することが可能で、回避と同時に通常攻撃を行うと相手の懐に飛び込むダッシュ攻撃が可能。さらに攻撃をジャスト回避することで極限回避が発動し、発動後すぐに通常攻撃を行うことで銃撃効果のある回避反撃が発動します。次はエージェント切り替え。2名以上のエージェントがチームにいる場合、無限マークのようなアイコンをタップすることで編成時の右隣のエージェントに切り替え可能。よくある編成キャラのアイコンをタップしてチェンジする方式とはちょっと違いますよね。次は支援スキル。場にいるエージェントが敵の攻撃により吹っ飛ばされた際に、画面右下にエージェントアイコンが表示され、切り替えと同時に攻撃が自動で発動する破撃支援があります。戦闘の流れを変える効果が見込めるので、ピンチの時に嬉しい仕様ですよね。次は特殊極限支援。連携スキル同様、全ゼロの戦闘システムにおける売りの要素の一つ、特殊極限支援にはパリー支援、回避支援、支援突撃の3つがあり、敵の攻撃が金色のエフェクトを伴う攻撃の場合、命中する瞬間にエージェント切り替えを行うことで支援ポイントを消費し、パリー支援、回避支援のどちらかが発動します。切り替え時のエージェントによって発動する極限支援の内容が異なります。パリー支援は相手の攻撃を弾き、一瞬の間硬直させることができ、さらにブレイク値を大量に蓄積させる効果があるので、連携スキルを行う布石として活用できそうです。また回避支援は周囲がスローモーションとなり、敵の動きが鈍る効果があり、さらに回避支援中に通常攻撃または特殊スキルを行うことで銃撃を伴う支援突撃が発動します。また消費した支援ポイントは連携スキルを発動することで回復するので、極限支援から連携スキルを狙うのがセオリーとなります。ここまでがバトルの要素となります。次は育成について。育成は先ほど冒頭でお伝えした通り、キャラ、スキル、武器、ドライバーディスク、ボンプの強化育成があり、キャラの育成はレベルアップとレベル限界突破。よくある内容で最も育成のしやすい要素。スキルの基本要素はレベルアップとパッシブスキル解放の添付があり、パッシブスキル解放はキャラの残響シグナルを使うことで解放可能。残響シグナルの入手方法はショップで交換かガチャで同キャラが配出された場合に入手可能。そのためパッシブスキル解放は時間のかかる内容でマネタイズに直結する要素となっています。次に武器について。武器はガチャ入手かゲーム内ホビーショップで購入。武器は一般武器に加えモチーフ武器があり、キャラの性能を発揮できる内容となっています。
育成の基本はレベルアップとレベル限界突破、レアリティアップがあり、同盟の武器を重ねることでレアリティアップが可能。次はドライバーディスク。入手方法はゲーム内 CD ショップの専用ガチャかエンドコンテンツ、ドライバー検証から入手可能。ドライバーディスクは1キャラ6個装備可能で、同盟ドライバー2個あるいは4個装備させることでセット効果が付与されます。基本育成はレベルアップのみで、一定値までレベルを上げることでランダムスキルの獲得が可能で、自分の求めるステータスが付与されない場合は厳選作業が必要となります。ドライバーディスクはランダム要素があり、最も育成深度が深くやり込み要素のある内容となっています。次はボンプについて。入手方法は基本的にガチャからの入手で、一部ボンプについてはサブクエストでも入手することが可能。基本育成はレベルアップとレアリティアップ。レアリティアップは同盟のボンプを入手した際に獲得できるボンプのコアを利用することでアップ可能。また、ボンプは編成メンバーに応じて追加能力が発動できるので、パーティーの戦力底上げにつながります。ここまでが主な育成要素で、ドライバーディスクが結構重めな育成内容となっています。また、スタミナの都合上、1日に行える厳選作業も限りがあるので、間違った強化をしないよう注意が必要です。武器とドライバーディスクについては説明しきれない部分もあるので、今後改めて動画出そうと思います。次はエンドコンテンツについて。エンドコンテンツは分かる範囲で全部で10種類。05フォロー、バトルラリー、模擬実践、ドライバー検証、エキスパート挑戦、高危険度挑戦、ストーリーハード、指揮校防衛戦、ソウルハウンド3、スネークデュエルとなっていて、細かく解説すると、05フォローはローグライト要素を含むテレビレイアウトで構成されるマップ探査とバトルを楽しめる要素となっていて、探査することで調査ポイントを獲得することができ、ポイントを貯めライセンスレベルを上げることでガチャ席やポンプガチャチケ、さらに様々な報酬を獲得することができます。探索メンバーはリーダー含む数名のメンバーを選ぶことができ、スタート時はリーダーのみで探索を行うので、育成できているキャラをリーダーとし、序盤の探索を効率的に進めるのが良いです。探索が進み、安定エリアに到着することで、他のメンバーをフォロー内へ呼ぶことができ、リーダー含む最大3名による探索が可能となります。探索中には、レゾブレムというステータス強化アイテムを入手することができ、これを獲得しながら探索することで、フォロー内におけるキャラの強化が可能となります。ローグライク要素のため、フォロー内での強化内容は、05フォロークリア時にリセットされます。なお、探索中に未発見の敵と遭遇することで、この後紹介するエキスパート挑戦、高危険度挑戦のチャレンジステージが開放されます。次はバトルラリーについて。探索ステージのない戦闘のみ行えるステージとなっていて、クリアすることで S 級ドライバーディスク製作における素材の入手やポンプガチャチケなど高額報酬の獲得が可能。獲得した報酬は毎週月曜日にリセットされ、再度入手することができます。05フォロー、バトルラリーともに難易度が高いため、やりごたえのある内容となっています。次に、模擬実践、ドライバー検証、エキスパート挑戦、高危険度挑戦は、主に育成素材入手に関するコンテンツで、模擬実践は各レベルアップ素材や昇格素材などの入手が可能で、ドライバー検証は装備品のドライバーディスクの入手が可能となっています。エキスパート挑戦と高危険度挑戦についてちょっと説明すると、エキスパート挑戦はコアスキルのレベルアップをするための素材入手が可能で、挑戦できるステージは05フォローを探索し、遭遇したモンスターを討伐することで新たなステージが追加されます。難易度はインターノットレベルに応じて選べ、難易度が高いほど報酬量が増えます。次に高危険度挑戦は1週間に3回挑戦することが可能で、ソロまたはマルチで遊ぶことができる高難易度コンテンツ。報酬は武器購入に必要となるアイテムや高等コアスキルをアップさせるための素材入手が可能となっています。そしてスタミナを消費せずに遊ぶことも可能で、その場合報酬の入手はできませんが、いつでも好きな時に高難易度ボス戦が楽しめるのはかなり良い仕様ですよね。次にソウルハンド3スネークデュエルはゲームセンターにあるミニゲーム要素で、ランキング要素やアチーブメントを開放することでガチャ席の入手が可能。
完全にミニゲーム要素なので息抜きがてら遊ぶ感じですね。ここまでが全ゼロにおけるバトル育成エンドコンテンツにおける概要を解説してまいりましたがいかがでしょうか。やりごたえのあるエンドコンテンツややり込み度満載の育成要素など大変楽しめる内容となっています。特にバトルはスタイリッシュアクションを簡単操作で楽しむことができるのでアクションがちょっと苦手って方にも遊びやすいと感じます。また育成についてはよくある内容ではあるもののやり込み要素としては十分な内容で遊び応えのある内容となってます。リリースが7月4日に決定したので気になる方はぜひプレイしてみてくださいませ。ということでチャンネル登録お済みでない方はぜひこの機会にチャンネル登録高評価ポチッとお願いします。それでは今回はこの辺でご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。